こんにちは、メガテドリブル塾です。今日はシンプルだけどよく使える3種類のファーストタッチについて説明していきたいと思います。前から僕のインスタグラムとか、TikTok とかいろんな SNS でファーストタッチについて教えてくださいっていう要望が結構多かったので、僕はその中でも使える3つのファーストタッチを実際にやっていきたいと思います。この3つのファーストタッチは主にディフェンスが後ろから来てる状況をイメージしてやってます。なのでボランチの選手とかフォワードがくさびを受ける時の状況とか、サイドの選手もサイドバックからボールをもらう場面とかでも使えると思うので、ぜひ練習してみてください。それではやっていきたいと思います。はい、じゃあアウトサイドフリックの解説をしていきたいと思います。アウトサイドフリックのいいところは、体の向いてる方向とは逆にトラップできるところです。で、この体の方向がこっち向いてると、ディフェンダーはこっちに、まあ、流れで言うとこうやってトラップするような、相手からするとイメージだと思うんですが、ここでこっちに行くと見せかけるために大事なのが、行くと見せかける方向側に肩をちょっと入れるのがポイントです。ちょっと入れつつ逆足もちょっと踏み込むみたいな、ここでもらう前に踏み込みつつ肩をちょっと入れて、足首のひねりだけで逆側にファーストタッチ、そうすることによってディフェンダーをこっちに釣って反対側、肩のこっちに一度落とすっていうことと、フェイントをかける方向に一度踏み込むっていうことを意識してやってみてください。インサイドフリックのいいところとやり方を説明します。インサイドフリックのいいところは、上半身は前を向いた状態で足首だけで方向転換できるところです。なので足首の使い方っていうのがとってもポイントになるんですけど、一度ここで開いた状態から足首だけで方向転換します。使い方としては、例えばなんですけど、フォワードの選手がボランチの選手からボールをもらう場面があると思うんですけど、ここで一度普通に落とすと見せかけて足首だけファーストタッチで前を向くっていうような使い方ができると思います。軸裏フリックのいいところは、相手の予想外のところからボールが出てくるっていうところです。やり方としては、まず体の体勢は普通にインサイドボールを止めるような感じなんですけど、ここで普通にトラップするのではなくて、左足の後ろをボールを通すような感じでトラップします。で、トラップした後は自分もいち早く反応できるようにしてください。もう一つは、トラップするときにここで軸足にボールが当たらないように気をつけてください。これが結構この軸裏トラップのミスしやすい部分なんですけど、軸足に当たってしまわないようにギリギリまでボールを引きつけてしっかり通すっていうことを意識してやってみてください。Don't hesitate to call me back. 'Cause I'm